こんにちは、粟田洋介です。今日はこの布用スプレーで絵を描いていきます。スプレーはこの黒と白を使います。今日はまずステンシルを作って、それでスプレーしていきます。私はステンシルを使うこともこの布用スプレーを使うこともあまり慣れていないので、そこら辺はご了承ください。それからスプレーし終わったら T ペンというもので絵を描いていきます。その後一回洗濯機で洗って、このスプレーペイントがどれだけ定着するかチェックしてみたいと思います。で、スプレーって言えば多分ステンシルを使う人も多いんじゃないかなと思うんですけど、今日はステンシルっぽいのを作ってスプレーしていこうと思うんですけど、なんか細かく切ったステンシルはちょっと私の性に合わないので、ちょっと違う感じで作っていこうと思います。今日はこのクリアファイルを使います。こういう風になってるんで、ここを切ります。こうやると大きくなりますが、今日は違う使い方をするので、ここを切ります。こうすると2枚になりました。で、これを切り抜いていきます。口が悪いから線に反らないで切っていきますが一つ切れました。終わりました。今度はこれなんですけど、わかんないんだけど、適当にカーブを描いて切ります。こんな感じ。ちょっと数を数えませんでしたが、こんな感じで星を切りました。もしかするとハサミの方が切りやすかったかもしれないんですけど、こっち側もステンシルとして使いたかったのでカッターで切り抜きました。ではもう夕方なので、暗くなる前に外でスプレーをしてきます。で、この T シャツはこのボードに入れます。ボードを T シャツに入れるんですね。で、ここにスプレーします。ちょっと風があるからステンシルが飛ばされちゃわないかな。ここにこんな感じで並べます。で、目を置いて、こんな感じでいいや。黒は先、黒、ああやっちゃった。じゃあこれで、こんな感じかな。これ穴じゃないんだよな。まあ、いや、こっちだな。こっちにしたいな。跡がついちゃった。白がつくのは大変だな、これ。うわぁ、こんなになっちゃった。いっか。なんだよ、これは。そうか、あー、音がついちゃったまあいっか、これ でこの T シャツは 1,2 時間後にアイロンをかけます。ステンシルは結構風が吹いてきたのでそれが心配だったんですけど、この星の形がスプレーの風でビュンって飛んでしまいました。なのでスプレーのこの距離感がちょっと大事だなーっていうのが分かったのと、あとこういうとこ汚しちゃったり、また触っちゃった
この後つけちゃったり、私にはステンシルは性に合わないなということが分かりました。アイロンかけたらそのスプレーは終わりで、その後は T ペンで仕上げていこうと思います。その前にアイロンですね。ではちょっとアイロンをかけていこうと思います。温度の設定はここの面というところになっています。かなり熱いです。スプレーの缶に書いてあったんですが、ここに紙を当てて、それでアイロンをするようにと書いてありました。ちょっとこういうところにもなんかスプレーがついちゃってるんで、ここにはアイロンをかけないで、ここだけかけるようにします。お手紙はこのコピー用紙を使います。私はあんまりアイロンって使わないので、こうやってかけるのかな。この紙がくっついて、色がこんなになっています。なので、何枚か全部こうやって。なんでここに黒いについて、黒いのがどっかのこういうのが溶けちゃって、で、それがここについてるんだと思います。すごい張り付いてます。塗料が溶けてるってことは定着しているっていうことですね。あ、すごい、なんか手触り全然違う。次はこの T ペンで仕上げていこうと思うんですけど、今日はもう夜なので明日書こうかな。では T ペンで絵を描いていきます。なんかこの失敗してくっついたあたりがなんかいい感じです。この失敗をちょっと生かしていきたいと思います。星がいっぱいで、これスプレーの線がなんか光みたいで、ちょっと SF っぽく描きたいなぁと思いながら描き始めています。いい加減なステンシルでいい加減なスプレーペイントをして失敗した部分があったんですけど、そういった失敗したところも失敗っていうよりも未完成って感じで、絵を描くことによって仕上げることができたんじゃないかなと思います。で、これが乾いたら完成です。ペイントが乾いたので早速着てみました。
一晩置いたんですが、ティーペンで盛り上がった部分がちょっと柔らかいです。ですが、このスプレーした部分はアイロンをかけてから1日プラス半日経っているので、ちょっと洗濯してみようと思います。ティーペンは定着が良いの分かってるんですが、このスプレーの方はちょっと分からないので、一度洗濯機で洗濯して乾いたらまたお見せしたいと思います。で、この T シャツ、こうやって平らに置いた時に、こういう前面にバーって書いたんですが、シャツっていうのは着ると体の厚みがあるものですから、こういう横の部分っていうのはこうやって、体半分にこうやって、こういう風になっちゃうんで、こういう絵の場合は、こうやって前面に出ていいと思うんですが、まあ、バーンって書くと、こういう風に広がっちゃうので、こうやって広がったらこんな感じなんですけど、すごいちょっとこれ小さいなぐらいのところに書くと、こういう風に正面に絵が収まるようになると思います。ではちょっと洗濯機で洗ってみようと思います。洗濯した T シャツが乾きました。こんな感じです。スプレーした部分も綺麗に残っています。で、このスプレーの注意書きをちょっと見てみたんですが、スプレーを2回3回塗り重ねるって書いてありました。確かこの辺とかは何度か塗り重ねたんですが、ここのところ1回シューってやっただけなので、ここにも1本線が入ってたはずなんですけど、なんか今は見えなくなっています。ちょっと薄くなったんじゃないかと思います。でも黒いところは結構残っています。もう一回洗濯をして乾いたので着てみました。この線が残ってる感じもしますし、なんか色が薄くなったような気もします。結構私は軽くスプレーする感じも好きなんですけど、そういう感じだと色落ちしやすいのかなぁと思います。で、このスプレーペイントのレビューをちょっと読んでみたんですが、色落ちしやすいというようなことが書いてありました。でもこのメーカーさんのサイトを見ると色落ちが少ないっていうようなことも書いてありました。ちゃんと使えばこれいいものなのかもしれないんで、私が使い方が悪かったことにしておきます。このメーカーさんのリンクは動画の概要欄に貼っておきます。よかったらご覧になってください。6、7年前にもこのメーカーの布用スプレーでペイントしたことがあったんですけど、これですね、もともとはこんな感じで、スプレーで描いた線は、写真のこっちだね、こういう線とかちょっと少なってるような気もします。写真は白い T シャツの上なんですけど、白の上からアクリル絵の具で後でグリーンに染めてあるので、ちょっと違う感じに見えます。あとこれパーカーなんですが、ここら辺とかもしかすると若干薄くなっているかもしれませんが、もう6、7年前に描いたやつなので、かなりの回数洗濯してるんですけど、色はこんな感じでしっかり残っています。でも最初にスプレーしたよりはちょっと薄くなったんじゃないかと思います。でももしこの線をここの説明に書いてあるように2回3回こうやって重ねて塗っていたら、もしかしたらもっと濃く残っているのかもしれません。で、濃く塗りたい時は乾いてからまた重ね塗りをするようにとも説明に書いてあります。で、こっちのパーカーなんですけど、この黒い部分ですね、こういうところ、この丸いところを こういうところですね、ここね、結構で長い時間スプレーしたので、もうこれは色落ちどころか固まって残っています。こういうところですね。私が今回スプレーしたやり方は悪い見本として、スプレーを使うときは2、3回重ねて塗るようにするとしっかり色が残るようなペイントができると思います。洗濯するときなんですけど、私はいつもそのままポーンって洗濯機に入れて洗っちゃうんですけど、できればこのペイントしてある面をこういう風に裏返して、で、できればこれをネットに入れて洗濯すると色落ちがかなり防げると思います。ということで今回は T シャツに布用スプレーと T ペンでペイントしました。このチャンネルではアートの楽しさ、それからモチベーションやインスピレーションを皆様とシェアしたいと思って動画を作っております。よかったらチャンネル登録をよろしくお願いいたします。また動画が良かったと思った方はグッドボタン、それからコメントなどいただけるとありがたいです。最後までご覧いただきありがとうございます。また次回お目にかかりましょう。さようなら。